そしてこれ一番大人気の、焼きたてパンです。その中で特に食べたいものをご紹介いたしましょう。何でしょうか。やっぱりもちろん僕でとっては蜂蜜。じゃあ蜂蜜。あ、そうだ。ちょっと待って。記念撮影だから。待っておくれ。皆さんちゃんとこれちゃんと記念撮影の時にくっつけいたしましょう。なんかケーキがもうちょっとこれがついに時刻が来た。これをつけなければ。待っておくれ。今は記念撮影なんだ。最後にルーちゃん。そして最後にこちらをお付けします。なかなかつけられない。できる。待って。これビデオかなんでびっくりした。ちょっと待って。ショートケーキを入れるか。蜂蜜かけ入れ。できたよ。では皆さん、これまずプーさんは蜂蜜ですな。まず蜂蜜を食べてるプーさん。僕は君だ。あとは何か入れますか？ナゲット1つ。はい、ナゲット1つ。あと蜂蜜ケーキは1つね。はい。